年の時からの話だったり、で韓国に渡って芸能生活をして、そしてまた日本に戻ってくるまでのいろんな経験だったり、その時その時の気持ちだったりっていうものを素直に、はい、自分の心情を結構恥ずかしいぐらい出したというか、引き出してもらったというか、いいことだけじゃなくて、やっぱり海外で仕事をして日本で帰ってきて、なかなか今すごいいいリズムで仕事をやらせてもらってるんですけど、やっぱりそれとは見えない部分で、裏の部分で気持ち的にもすごい焦ったり、うまくいかないことっていうのが結構自分の中でありまして、実はそんな気持ちで日本の活動を今スタートしてやってるんだなっていうのを、本当の部分を楽しんでいただける本だと思ってます。